残された都に住まう、神の名を冠する神君の鉢。あるいは、神の使いたる天使の類なのかもしれない。戦闘では、高い AGI から、麻痺毒針を使い、毒やら麻痺やらばらまいてくる。天国に連れて行かれないよう、弱点の雷でさっさと地面に叩き落とそう。新一でもほぼ据え置きで登場。麻痺毒針は敵に使われると強いが、グリモアにして自分で使うとどっちつかずで微妙。ちょっと複雑。こいつのドロップアイテムである、エンゼルウィングを集めると、天使の盾が解禁される。即死耐性が大きく上昇する優秀な装備で、とあるボス戦での活躍が見込める。